では安全巡りにご乗船いただきまして誠にありがとうございます。皆様のお手元の方ですが、小さい旗を置いております。この旗、ぜひお持ちください。海俣温泉三河桟橋で兵士のスタッフの見送りしております。旗やペダルで行ってきます。はい、この旗でございますが、自衛官と申しまして、船の上の段差に振っていただきますと、手を振ってくれますので、ぜひ手を取って振ってみてください。この本線の正面ですね、ただいま海上自衛隊最大の護衛艦、佐賀が出港しております。それでは、左手前、そのようなね、その方がございますが、この手が振ってください。
そろって全長263メートルとなっております。この係列が全長248メートルとなっておりますので、山手より約15メートルに近い高度となっております。はい、またこの係の船の一番前側ですね、番号薄く184と書かれております。この塗装を停止人塗装と申します。この船を遠くから見た際に船の番号や後ろ名前分かるなるようにこのように薄く塗装されております。またこの塗装でございますが、他の各水上艦艇も同様に塗装されております。はい、また手前のタグボートでございますが、このタグボート大小2種類ございます。この方出港する際はこのタグボート大きい方260トン型タグボートを使用して出港作業を行っております。またこの手前のタグボートですが、船の前や側面タイヤが多く付けられております。このタイヤですが、海上自衛隊が使用する P3C と呼ばれる航空機の配線タイヤを再利用した部分となっております。またこのタイヤですが、蓋がお二重に船体が当たって傷ついてしまわないようにこのようにタイヤをかましてクッションとなっております。はい、では皆様このカバの出港作業を見たところで